剣が消えた。フリンガーは破壊され、ソラハクはキザクラは囚われの身となった。永遠の戦いを宿命づけられた光と闇は、闇のソードアイズが圧倒的優位に立ち、光側の受難が続く。これなるは光の赤きソードブレイブ。光の赤きソードアイズの行方を世に知らしめる。見えぬ。陛下のお力をもってしても。誰が何を仕組んだのだ、世の弟に。今のうちでござる。うん。やまびこ忍法風呂敷の術。これで運ぶでござる。わあ、すごいね。何をしているお前たち。光のソードアイズか。忍。見ざる言わざる聞かざるの術でござる。重すぎるの。こりゃまずい。お、そう。頑張って、はやてまる。はい、に決まるでござる。追いかけてくるよ。万事休すでござるか。4度の電子忍法でござるな。乗って。スティンガーはしばらく動けないよ。自由への激闘、ハクア対ブラウ。西の離宮。アモレロ様、なんでここに。陛下の命によりグレナダ様の監視を仰せつかりました。はぁ、王太后様は陛下を欺いてたんだろう。ソードアイズのあんたに余計なことをしないとも限らんぜ。私から願い出たこと、陛下も承認してくださった。心配はいらないわ。刃は私が病に伏せていると国民に告げているそうですね。国民からはすでに王太后様を心配する声が寄せられています。あなたが何を目論んでいようと、陛下はすべてご存知ですよ。心配することはありません。この西の離宮は陸のこと、もはや私には祈ること以外に何もできないのですよ。それで結構。何もしないことです。わざわざ摂政を自らお出ましとはな。あんた暇なのか。暇ではありません。しかし陛下にあだなす赤の軍となれば話は別です。ふん、赤の軍が怖いのか。わざわざここに来た目的を吐いてもらいましょう。この宝玉、ストークに伝わる秘術をもって精査しましたところ、この世のものではないと判断いたしました。あの娘の話は真実か。言うなれば神の領域のもの。ガガ、お宝アイテムってわけ。ソードアイズ宿し者は全て神に選ばれし者。持っていても不思議ではない。ブラウ。は。光のソードアイズをこれ。御意。どうよどうよ、地下牢の居心地は。ゾワッとしたかゾワッと。さっきから君うるさいよ。ほんとイラッとする。俺様に逆らうと飯抜きだとは。君にそんな経験あったの。甘いもの、甘いものが食べたい。甘いものが食べたい。賛成。ハクアはどう。そりゃ食べたいさ。だよね。というわけでスイーツギブミちょうだい。わわ、立場分かってんのか。
ゾワ。ブラウン。出ろ、光のソードアイズ。こりゃってひどくやられたの。お願い、ブリンガを助けて。任せておけ。ロン、早速パーツの用意じゃ。ほい、来た。パーツ？ほら、ブリンガーならこんなにね。ああ。それは？メモリじゃよ。ブリンガーの魂みたいなもんじゃな。ドロイドというのはな、人型である以上使うものの思い入れが湧くものじゃ。これがあれば元の記憶と経験をそのままに生まれ変われるというわけさ。やや！の？ああ、このチップがブリンガーを操っておったのじゃな。諸悪の根源、拙者が壊してござるよ、光に！待って、なる、ブリンガーに壊してほしい。なるほどでござる。へい、お待ち。こんだけあれば足りる？十分じゃ。君らも手伝ってくれ。ブリンガー復活計画、ここに発動じゃ。逃げるでない。え？名を名乗らんか。剣立脇、光の若きソードアイズだ。ソードアイズだと？あんたは誰なんだ。わしか。わしは古の光の白きソードアイズ、バルガス。バルガス？白き騎士のバルガスか。じゃあここはザムーラ。少年よ、ここは根の国ストーク、死せる魂が流れ着く世界さ。ストーク、ここが？どうして俺ストークに？俺死んだの？お前たちに聞きたい。この宝玉以外に神の品を持つ者はいるか？はあ？宝玉は赤い髪の男からもらったと言っていたな。そうよ、それがどうしたの？神に仕えし三賢者が一人、暗黒戦士ボンバーだ。あの弾き語りゴリラが？だってボンバーってこうでしょ？あ、私あったのこれよ。うほほい。それがボンバー。あ、そうなんだ。その宝玉にどんな意味が？お前たちにこのようなものは託されたか？いや、何もない。僕もだ。そうか、では光の木を。お前の存在そのものに意味がありそうだ。だったらどうだって言うのよ。世の妃になる。妃って結婚しろっての？妃はいかん、断じていかん。むちゃくちゃだよ、いきなり。大胆だね、ヤイバちゃん。何事ですか？ちょっと聞いてよ、ガールちゃん。ヤイバちゃんたらね、ソードアイズ同士が結ばれ世継ぎをなす、まさに神の子の誕生だ。ガルドス、直ちに婚礼の準備を。ギョイ。こらこら、絶対ダメだよ。キザクラは剣のことが好きなんだから。言うにこと書いて自分が何言ってるか分かってんの？消えた剣はキザクラにしか探せないよ。その宝玉の力を引き出せるのは彼女だけだからね。さよ、それは愛のなせる技。愛ゆえに、キザクラこそ剣の行方を探し当てることができるのだ。ここで愛言うな。僕らは人質に残るからさ。なんなら陛下、僕とバトルはどう？キザクラの自由をかけて。
くだらぬ。そのバトル、自分、やる。あれ、ブラリン倒したの？自分、陛下に命を捧げた。陛下のために戦う。陛下、ブラウ様の忠義、ここで試すのも良いかと存じます。忠義か。人の運命をカードに託すならば本気でかかってもらおう。